はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数2の直線の方程式丸2をお送りします。で、このタイトル2本目なんですが、最初に謝罪があります。実はですね、今回、今日か、2015年6月18日に今撮影をしていて、まあ同じ日にアップしてると思うんですけど、これね、昨日アップしたんです。この動画。で、昨日アップしたんですが、一箇所重大な説明ミスをしてまして、自分が。それをね、ツイッターの方でまず教えていただいた方がいました。本当にありがとうございました。で、そのミスがあったので、そのね、動画アップしてから見ていただいた方もいたし、高評価をしてくれた方とか、コメントいただいた方もいたんですけど、本当に申し訳ない。ちょっとそっちを削除させてもらって、今、撮り直しをさせてもらってます。本当にすいませんでした。はい。ということで、今回はですね、平行垂直についてやっていきます。で、問題は5問ありますので、できそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で、確認してもらって分かんないのがあれば、今からね、1から説明していきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？では、早速ね、1番から解いていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まず上の3問はですね、その y イコールマイナス 3x プラス2、この直線に平行と垂直、こいつらがね、のどっちかっていうのを書きます。まあ、平行なの、垂直なのっていうことだね。で、ちなみに、平行なものっていうのは中学校で必ず習います。で、垂直なもの、その判断の仕方っていうのも結構やったりします。で、塾の先生は基本的にやってくれる。中学校の範囲でも。で、学校の先生もたまに教える人いると思うんですけど、まあ、知ってる方もね、それでいいんですが、一応ね、今回も確認しておいてください。で、まず1番なんですけど、平行と垂直、どっちなのっていう判断は基本的に傾きしか見ません。ここですね。だから、このマイナス3をチェックする。で、1番は y イコールマイナス 3x マイナス5でしょ。で、傾き見るとマイナス3で同じなんだよね。傾きが同じとき、これは必ず平行になります。だからこれ1番平行ね。で、直線っていうのはこうだったり、こうだったり、こうだったり、いろいろあるわけなんだけど、傾きっていうのは、その直線がどんだけ傾いてるのっていうのを表す。例えばこういう傾きだったり、こうだったり、こうだったり、こうだったりね。で、それが同じってことは、同じ傾きなんだよね。ちょっと今マイナスなんでこうやりたいんだけど、きついんでこっちでいくね。いいかな？こういう感じで。同じ傾き。だから、これどう言っても平行でしょ？同じ傾きなんで。っていう風になる。で、2番は、これ傾きを見ると、3分の1。で、ちょっとずるい考え方をすれば、今回、平行なの？垂直なの？って聞かれてるから、平行って同じ数字でしょ？で、同じ数字じゃないじゃんか。だったら垂直しかないんだよね。二択だから。で、結論から言うと、これ垂直になります。けれど、平行じゃないから垂直っていう覚え方ではなくって、どうなると垂直なのか。これは必ず覚えてください。ちょっと難しい問題とか解いていくときに使うので、この知識。で、何かっていうと、傾きを見てね、ちょっと印つけるよ。こっち四角にしようか。で、こっちの傾き丸にするね。で、垂直な時は、その傾き、2つのね、それをかけるとマイナス1になります。これ必ずです。だから今マイナス3。こっち3分の1でしょ。かけるとマイナス1になるからね。だからこの2本は垂直の関係になってます。これ必ず覚えてください。すごく大事だからね。で、最後は y イコールになってないので、傾きでね、チェックする必要があるから、y イコールに直します。で、ちょっとこっち使うか。直すと、一応書くか。マイナス 9y。こっちに持ってくると、マイナス 3x マイナス2。合ってるかな？で、全部プラスに変えちゃおうか。で、9で割ると、y イコール3分の 1x プラス9分の2か。なので、3分の1だね。なのでこれね、かけるとマイナス1になるから、この直線も垂直の関係になっております。いいかな？まあ、このね、上の問題を取り上げた理由はこれを覚えてほしかった。それだけなんだけど、まあ、こうなってると。で、次が、点3のマイナス1を通る。で、次の直線に平行な直線、垂直な直線を2本ね、それぞれ1本ずつ求めていきます。で、4番に関しては、これ中学校のやり方で解けます。やろうと思えばね。
で、もちろんこの垂直な直線なんで、これを知ってなきゃいけないんですけど、で、5番はちょっと特殊なやり方というか、まあ、あえてね、こう公式を使うので、まあ、ちょっと違うやり方でやっていくんですが、まず4番からいくと、結局これ求めたい直線がこれを通るのね。で、まず平行からいきますけど、平行ってことは上でやったように傾きが同じです。で、傾きが今この3と同じだから、求めたい直線の平行の方、傾き、これも3になる。同じだからね。で、傾きが分かってて、しかも3のマイナス1を通るんだよ。これ前回の動画でやった知識を使えばこれを通るからね。 y から y 座標を引くから y プラス1イコール傾きカッコ x から x 座標を引いて x マイナス3とね、こうやって解くことができます。で、これを整理するとこっち入るかな下行けそうか、ここ行こうか。 y イコール配って 3x でマイナス9でしょ、連れてくるからマイナス10と、これが平行な直線になります。で、いつもはこう問題で色分けするんですけど、これ平行赤で垂直青にさせてもらうね。そしてやっぱり右の方が良かった気がするな。下入るかな。まあいいか、行ってみよう。で、こっち垂直で、垂直もまず傾きが欲しいので、傾きを求めたいと。で、傾きは上でやったように2つの傾きをかけるとマイナス1です。あ、ごめん、垂直はね。ってことは、この3とかけてマイナス1になるのは何かっていうと、マイナス3分の1だよね。3と3分の1ね。符号を変えてこれの逆数にすればいいです。まあ、考え方としては、これ3って1分の3でしょ？で、これに何をかけたらマイナス1になるかっていうと、まず符号違うものをかけます。こっちプラスだからマイナスにして。しないとマイナスならないからね、掛け算。で、1分の3なんで、その逆数のひっくり返した3分の1を持ってくる。そうすればかけてマイナス1になるからね。で、傾きが分かったと。で、しかも3のマイナス1を通るっていうのは変わらないから、あとは上と同じ y プラス1、ここが3分の1で x マイナス3となります。で、これ多分下が厳しいよね、ギリだもんね。で、あとは整理すると y イコール3分の 1x で、ここ配るとマイナス1持ってくるからマイナス2にこうなります。いや、ちょっと間違ったな。ん？マイナス1あれ、どっか間違った。マイナス1でしょ。で、持ってくるからマイナス2でいいのか。違うよごめんね、普通に書き間違ってた俺が、失礼しました。あのね、一応ノートに先に解いてあるんですけど、ここね、それと答えが違うなと思ったらマイナス3分の1だね。で、 x マイナス3と。で、もう一回いきます。よいしょ。 y イコールマイナス3分の 1x で、配ってプラス1だよね。で、持ってくると消えるからこれで OK となります。失礼しました。で、次なんですけど、次は y イコールになってないんだよね。あの ax プラス by プラス c の形になってる。まあ、イコール0ね。で、この時は y イコールほにゃらら、まあ、この形に持ってきて同じように解いても解けます。それでも OK なんです。OK なんだけど、こうなってる時、これを通る平行垂直な直線、公式があります。なので、ちょっとそれを使うので、ぜひ覚えちゃってください。楽なので、こっちの方がね。で、どうやるかっていうと、まず平行から。こうなってる時では、y イコールこうなってる時は使えないんですけど、ax プラス by プラス c イコール0となってる時はですね、使うのは、ここの数字と、このプラス3、この数字、まあ、x と y にくっついてる係数だね。で、これを使って、まず 2x だから2でしょ。で、x の部分を、その3を引くってさっきやってきたじゃん、こういう。これを使います。だから、x のところに x 引く3が来る。このね、3マイナス1を通るから3を引いてください、x から。で、そのまま続けて、次プラス3なんで、プラス3。で、y のところを
Y じゃなくて Y から Y 座標を引く。だから Y プラス1です。で、閉じます。で、ちなみに最後のこの C の部分は無視です。使いません。で、あとイコール0と。で、あとこれ整理して終わりだよ。あと展開で配って、X が 2X。で、ここプラス 3Y か。で、あとここがマイナス6、プラス3だから、くっつけてマイナス3イコール0と。で、これで終わり。で、基本的にはこれで丸になるはずです。これで×になるとか聞いたことないですけど、でももし学校の先生が Y イコールの形にしなきゃいけないよという先生だったら、こっから変形してください。Y イコールに。まあ、こう持ってきてね。まあ、基本的にこれで大丈夫だと思うんだけど。で、これが平行な解き方。で、垂直はですね、似てるんですけど、また2と3使うんだけど、その2と3をひっくり返します。場所を。だから先に3が来るの。でも、あと同じ。X から引いて X-3 でしょ。で、気をつけるのが、ひっくり返した時に、こっちだった。こっちごめん。2だった方が符号変わります。こっちだけ。だから3はそのままなんだけど、2がマイナス2に変わる。で、Y プラス1。あと同じね。で、C は無視だからイコール0と。で、あとこれ展開してまとめてしまうと、3X-2Y。で、マイナス9とマイナス2だからマイナス11か。イコール0と。これで OK となります。いいかな？まあ、こんな感じで、ぜひ解いてみてください。では、今回は、高校数学数2の直線の方程式2をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。そしてね、最初にも話をしましたが、昨日ね、コメントいただいた方、そして高評価いただいた方ね、あとは見ていただいた方、本当に申し訳ありませんでした。以後、気をつけますので、ね、今後もよろしくお願いします。で、次回は、今度対称な点ですね、について取り上げていきますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。じゃあ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。